ピーちゃん何やってたこのステイホーム期間中は。いやもうずっと家でじっとしてたね。じっと、うん、えそのさやっぱりさステイホーム期間中はほら、うん、奥さんといる時間ももう必然的に長くなるじゃないそれは。もううちの社長はずっと家にいたからね。そうでしょ、うん、やっぱりいっぱい怒られた。怒られてねえよバカ野郎。ベタなごまかし方だな。俺が今年聞いたギャグで一番ベタだったわ。ただちょっとやっぱり家で、うん、あのそれこそ家から自宅からリモート参加みたいなのやるわけじゃない、うん、うん、で NHK のつぶやき英会話ってやってんだけど、はいはいはい、今そうするとやっぱりちょっとこう社長が言ったりするとちょっとやっぱ緊張するよね。え、そのほら自分の部屋でやってるわけでしょリモート収録。いやそのリビングで一応ほらなんてネット環境とかほらあるわ。あ、なるほど。俺の部屋なんてほら6畳だから、ああそれぐちゃぐちゃしてるから、ああ一応ちゃんと見栄えのいいところ社長がいるところに行って。ああ社長もずっと見てんの。社長もずっとこういて。お、一番伸び伸びできない環境じゃん。いやそんなことはないですそんなことねえよバカ野郎。いいわそのごまかし方。眠らせねえよバカ野郎。いいわあ、それでこうリビングで奥さんがその辺で見てて。そうそうそう、だからあんまりだからそういうわーとかさなんかそういうのはあんまり抑えめに。まあでもあの番組的にもそうそう言ってるだから、うん、言ってるだから、まあね、でなんだからもう NHK は全然入れないから、うん、とにかくあの局員しか入れない。あ、NHK ってもう局員しか NHK はもうアナウンサーの人と局あのニュース解説の人だけいてスタジオに。あ、そう、俺メインだよ。おう、メインなのにリモートなんだから俺が。普通ねあのまあ MC の人とかは一応スタジオでとか、そうそうそう、でゲストの方がリモートでとか感じだもんね。そうそう、で結構まあだから「あどうも」みたいな感じでやってんじゃない。おう、うん、ちょっとこうなんつうのあんまこう「おらてめえこのブスだ」とかなんか言うと、うん、ほらあの。あんまり良くないじゃないその倫理的に。うん、それはねリモートとか関係ない。いやいやスタジオでもそう。そうだけど、うん、ほらスタジオだとさこんなんつうの、まあ、なんかちょっとはしゃいじゃってね。したらなんかこの間太田さんつって女子アナの子がね、うん、番組にツイッターでね太田さんがいつもの太田さんと違うっていうのがね来ましたっつって。そうや、もうそんな本当に借りてきた猫みたいになってんだ。いや借りてきた猫っていうか、確かに教育テレビってEテレだからね、ま、ああで最初にさあれなかなか繋がんのも難しい。太田さんちょっと声くださいとか言ってさ あどうもこんにちはとかなんか言うじゃない、うん、でこの前さプロデューサーの指示とかもさ聞こえちゃうんだよな。あなるほど、うん、で太田さん太田さんちょっとじゃあ今からマイクテストしますんで、うんうん、掛け合いでお願いしますって言うから、はいはい、あじゃあ今度チコちゃん今度岡村クビになるらしいから俺にやらせてくんない？いやそんなことないですよ。キリンが来るもクビになるだろうって言ったら、はいもういいですはいそれじゃあ本番行きます。でも本番入ったらさ太田さんがいつも通りじゃないって言うからさ、ね、だったらいつも通りにやろうかなと思ってさ、ね、相手英会話でテレワークみたいなのがテーマだった。テレワークって知ってますって言うから、うん、テレワークってテレが離れるって意味なんだよねっつって言ってて、うん、じゃあちょっといつも通りの感じでやろうかなと思って、うん、テレって言うとやっぱりテレフォンクラブとかもそうですよねっつって言ってテレフォンクラブえしたら女子アナの子テレフォンクラブって何ですかって本当に若いから、まあ、世代的にね、あテレクラ知らないテレクラ新宿のリンリンハウスっつったら、はい、そしたらプロデューサーの声で、はい、もうそれ深掘りしなくていいから入ってあ VTR 行ってっつったらここから、はい、聞こえてくんだよアナウンサーへの指示が。もうやりにくいよ。そうか、だから P ちゃんはこのもうリモートとかが開けても常にこの指示を入れといた方がいいんだな、うん、そしたらだってほら自分あ なんかもう怒ってるからやめとこうかなって気になるでしょ。いやいやもうやだ絶対やだこの番組でももう本当にやだリモート本気でやだもうやだね。ねどうだったのあれ。いや、まあ、俺もまあもうねずっと家にねもちろんいるしかないからさ家いてさなんかふとちょっと俺、まあ、ほら普段料理なんか全くできないからさ、ね、ほらまあ毎日、ね、3食を奥さんが作る料理になるじゃない、うん、だちょっと今日夜ね、うん、やるよと娘と息子と3人で
作るわと、うん、で何だったら俺ぐらいでもできるか教えてくれって言ったら、じゃあ餃子とかどうっていうね。難しくない餃子で、いや餃子って言ったら、いや餃子別にこの具材買ってきて、うん、まあ、この野菜刻んで、あとはこうやって皮に包むだけだから、あとまあ娘がある程度できるから、あそのそう、股に挟んで、え股に挟んで、なんで股に挟まなきゃいけねえんだよなあ、おいそんな餃子の作り方あんのかよなあいや、それでね、まあ、だから娘が主導でそれのアシスト的だったらいいんじゃないってなったから、うん、ああそうか、じゃあ餃子作るわって言って、うん、でまあスーパーにね、なんかほらあの紙書いてもらってこれ買ってきてっていうのを、でスーパーに行ったのよ。すごい。いや、やっぱりね、なんかほらね、あのロックダウンもそうだし、ね、そのソーシャルディスタンスとかステイホームとか、うん、今もう横文字で言うじゃん、うん、俺たちもさ、うん、え最初な、何この聞いたことないけどみたいな、うんうん、あれね、やっぱ日本語にしとかないと。本当だよ。もうね、ね、買い物行ったわけで、スーパー行ってさ、でじゃ あ、 まあレジに並ぶんだけど、うん、まあ2メートルぐらいのこう線が引いてあってさ、うんうん、こうそれぞれ距離を取って並んでるわけよ、うんうん、で俺並んでたらさ、うん、まあこうおばあちゃんが悪いわけじゃないんだけど、まあ多分80歳ぐらいのおばあちゃんかな、がさここにいんのよ、うん、いや線引いてあんのに、俺のここにいるわけ、並んでてね。でもほらソーシャルディスタンスなんて多分分からないじゃん。だからね、あの お母さん、あのね、こう今テープが貼ってあるんでしょ、 この距離を今保たないといけないらしいですよって言って、うんうん、あーあーって言ってさ、うんうん、でまあ一人レジ終わった、うんうん、で俺もう一個前に来た、うん、パッと見たらここにまだおばあちゃんこれあのおばあちゃんね、これあの介護霊の位置ですと、ここは言ったか本当にお前言ってないだろう、ね、ごめん言いはしなかったけどもいや思った、だやっぱりあれね、もうあんま横文字とかで下手にね、なんで分かりにくくすんだよ。そうなの、意味分かんないよ、なんでやっぱりそういう流行語的なものを残したいの。いや本当そういうとしか考えらんないよな。東京アラートって何の意味だか分かんないよ、ね、そう、危機感が全然こっちに伝わんないじゃん。ごめんごめん、今回のだってさ、うん、ね、ロードマップっていうじゃね、うん、ロードマップが4段階、うん、ね、7つの指標、5本の柱だよ。もうどれを参考にすればいいか分かんないよ、お前。643のダブルプレーみたいな言い方したら。意味が分かんないよ。勘弁してほしいよ、本当に。